まもなく電車が通過します。黄色い線までお下がりください。電車が通過します。黄色い線までお下がりください。まもなく電車が通過します。黄色い線までお下がりください。電車が通過します。黄色い線までお下がりください。緑の乗車駅、丸印の1番から7番でお待ちください。電車駅は北浜、天満橋、京橋、堀口市、林島から出町柳まで各駅です。京橋で中之島、指定電車まもなく電車が通過します。黄色い線までお下がりください。電車が通過します。黄色い線までお下がりください。